ピンクが全てじゃないんで、ヒロも選んでないことがないなって思った子もいるんだけど、その中でもちょっとヒロが覚えてる、いい意味で覚えてる子、名前覚えてるじゃなくて記憶に残る子を選んだから、あんまそれで落ち込んでピンクが全てって思ってレッスンに行ってほしくない。だからレッスン来るときはピンクされるぞって気持ちもすごいいいんだけど、先生からちゃんと吸収しようとか楽しもうって思ってきてほしいから、あんまりピンクされたいみたいな、そういうのは、あってもいいけど、それだけだったように気をつけてください。楽しんでください。今日はありがとうございました。